皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。今日は日記の動画です。タイトルはおすすめの中学参考書というタイトルで、社会と理科の参考書を紹介します。基礎をしっかり固めるための参考書なので、社会が苦手、理科が苦手、そういう人向けです。またはまだ学習していないところ、ここを予習するときにも役立ちます。どこの本かというと、株式会社文理から出ている分からないを分かるに変える、このシリーズです。塾にもこれ全巻置いてあります。作りはまず一つの内容に対して見開き2ページになっています。1単元で見開き2ページです。そして左側のページが説明、右側が問題を解く、こういう形になっているんですね。説明文が短くて簡潔で分かりやすい。オールカラーで絵やイラスト、文字や図、それから何も書いていない部分、このバランスがいいんで、とても見やすいんですよ。見やすいっていうのは勉強をやる気になる要素なんですよね。例えば文字がたくさん書いてあったら、なんかいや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 、あまりやりたくないなと思うでしょう。そういうことがないんですね。この目から入ってくる情報、見やすいところなんですけど、目から入ってくる情報っていうのはこの学習でとても大きな役割をしています。だから見やすさっていうのは参考書を選ぶ時の重要な要素になるんですね。とにかく苦手な科目、これを克服する。それからまだ学習していない単元、次にやるところを予習すると、そういう時に役立つ、これ参考書です。ただしこれ応用という時には別の参考書を探してくださいね。今回はおすすめの中学参考書、これについてお話ししました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。